ート。時は戦国。全国各地でまだまだ戦が行われていた時代。こんな場所でも小さな戦が行われていた。燃えるゴミの日だったわよね。ちゃんと今日中に捨てとかなきゃね。って、あれ？何これ？ああ、またあの人だな。嫌になっちゃう。夜分遅くにすみません。あい。ちょっとよろしいですか？なんじゃ。今日燃えるゴミの日ですよね。それがどうした？それなのにこれ、これは燃えないですよね。確かにこれは燃えないな。じゃあ燃える日にこれ出さないでくれません？でもこれはわしではござらん。こんな大量に刀を捨てるなんてあなたしかいないでしょう、豊臣秀吉さん。わしではござらん。もうあなただってことはわかってるの。あなたはいつも燃えるゴミの日に刀出すのよね。いい加減にしてくれません？でも拙者ではございません。あなたしかいないじゃない。刀狩りをしたはいいけど、いっぱい借りすぎて捨てる場所に困ってるんでしょ？そんなことはない。絶対そうよ。刀狩りなんかよくわからないことするからこうなるのよ。刀狩り政策をバカにするでない。あのまま農民に刀持たせてたら大変なことになったかもしれぬのだぞ。知らないわよ。いい？ゴミ収集所は私の家の前なの。私ちゃんとチェックしてますからね。ゴミの日は守ってください。ああもう嫌になっちゃうわ。くさばれた。あの女子いつもいつも。私の名は豊臣秀吉、言わずと知れた天下人である。この辺りでもゴミを捨てる日は決まっており、燃えないゴミの日は月に一回ということで、刀狩りで集めた刀を捨てるのに困っていた。家の中にこんなたくさん刀があっては寝るにも邪魔でしょうがない。なんとか今日中に捨ててやる。よし、もうさすがに寝たら今のうちにだ。豊臣さん、何されてるんですか？城下町にでも行こうかなって。じゃあその後ろに抱えてるのは何？これは討ち取った敵方の大将首でござれ。じゃあちょっと見せてもらってもいいですか？首じゃぞ。こんものを女子が見たら引くから、やめた方がいいでござる。いいから見せなさいよ。絶対引くから。いいから貸して。何これ、これが生首？あれ生首じゃなかったかな。どこからどう見ても刀じゃない。言ったでしょ、刀を燃えるゴミの日に出さないでって。だから拙者はそんなことはしておらん。よくそんな嘘が言えるわね。あなたが天下統一した人かは知りませんけど、決まりは守ってくださる？だから捨てようと思ってたわけじゃないでござる。ああそうですか。それならこっちにも考えがありますから。なんじゃ、この豊臣秀吉に盾つこうというのか。ちゃんちゃらおかしいわ。側室の茶茶様に言いつけます。ちょっと待たれ。それだけは勘弁してくれぬか。でもあなた何回言っても守らないから。この通りじゃ。茶茶に言うのだけは勘弁してくれぬか。お願いじゃ。じゃあちゃんと守れます？はい、守ります。刀は燃えないゴミの日。分かったらいいわよ。お願いしますよ。はい。まったく、あやつの完璧な見張りにこの秀吉が手も足も出ない状態だった。しかし数々の戦で勝利してきたこの秀吉がこのままで終われるわけがない。戦略の天才と言われたこの秀吉、
絶対にバレないように捨ててやる。戦開始じゃ。よーし、ゴミでも捨てようかの。豊臣さん、ちょっといい？またやってんじゃないでしょうね。いやいや、もう反省してますので。ご覧ください、ちゃんと燃えるゴミでござる。確かにこれは出していいですけど、もう刀は出さないでくださいね。はい、約束するでござる。じゃ、おやすみなさいませ。おやすみなさい。よし、一旦安心させる作戦成功じゃ。これであの女がまさか今日刀捨てるとは思わないだろ。では改めて刀を捨てるとするかな。待ちな。お前、さっき家に帰ったのでは。あなたは天下まで取った男、そう簡単に諦めないのは知ってるわ。この女がやるいい。何度も言うけど、刀は燃えないゴミの日にお願いしますね。うるさい、もう我慢の限界だ。私は天下を取った男ぞ。燃える燃えないなんてそんなもん知ったことではない。どけ、叩き切るぞ。あら、刀をお抜きですか。そっちがそう来るならこっちにも考えがありますよ。お主、わしとやるというのか。ゴミの日を守れない奴をこの世に野放しにはできないわ。いい度胸だ。いざ勝負。あはっ、こんなもんか。まだまだ、これからよ。あと少しがなったろう。やるじゃないか。勝負はここからよ。こうして我々の戦は始まった。しかしそこは武士と町民、最終的にどっちが勝つかは明らかであった。ゴミの分別するんだね。すみません、命だけお助けください。どうしようかな。お願いします。これからはあなたについていきますので。そんなの信じれるわけないでしょ。信じてください。その証拠にこれ。これは草履。先ほどから足元が寒いのではないかと思い温めておきました。なんていい子なの。じゃあ今日は許してあげようかな。得意の草履作戦、これは誰にだって効く作戦なんだ。これでなんとか命は助かった。今日は諦めるんが、いつかこの一杯の刀バレずに捨ててやる。